常磐公園非常磐公園は、北海道旭川市にある公園、地名、旭川八景、日本の都市公園百選選定。旭川市で初めて開設された公園。市内中心部に位置し、文化芸術の拠点となっているほか、隣接する旭川リベラインパークと共に、各種イベントに利用される。なお、付近の地名などは、時はと表記するが公園名は、常磐である。 これは、1928年の延命碑設置時に、記号した字の間違いがそのまま公延命として、決まったという説や、割れることを連想させる、皿よりも壊れにくい、石の字を用いたという説。1919年、陸地測量部発行の地図による付近の町名には、常磐通りと書かれているためこれを採用したという説がある。1890年に、 村が置かれた旭川は、東田兵の配備や、北海道間接鉄道上川線の旭川延伸、第七師団の移住によって発展し、1901年に町に昇格した。その際に設置した、町村実施準備委員会において、公園造成を決議したが、着手に至らないまま日露戦争が始まった。1908年には、近文英住地分離独立問題が起こり第七。 師団が朝日橋を境に分離独立する動きを見せたが、1910年に旭日川町対第七師団協定書を締結して、問題が解決した。協定書には旭日川町中島に公園を整備し、居住者の和楽を増進することが明記されており、市街地と第七師団の中間地点を町民と師団の親睦の場として活用することにした。同年には、 星野雄像に設計を委託して公園造成が始まった。1916年に基礎工事を終えて開園した。1928年に設置された延命碑は、時の第七師団長、渡辺城太郎陸軍中将の記号によるもので、周囲の地名、時はとことなり、常磐公園と記されており、旭川市の定める本園の名称も常磐公園である。 石飛屋外彫刻、ありがとうございます。